始まりは好奇心にもならないただの気まぐれだった。闇に紛れてプレイゾーンを漁り歩くスラムの雑種。取り立てて珍しくもないはずの光景が、その夜はなぜか違って見えた。目についたのはしなやかな小気味よさ。どぎついイルミネーションの中を鮮やかに泳ぐダークヘアの後ろ姿。手首を掴んだ瞬間のあの手応えを私は忘れないだろう。まがいものではない鼓動のうねり、かすかな体の震え、それでもかつえたブラックアイは恐れげもなく私を睨み、挑発すらやってのけた。たかがスラムの雑誌風情がブロンディたるこの私を、その時ただの気まぐれがそこのない好奇心にすり替わってしまった。